君と僕が友達になったのはずっと昔の七夕の日だったね。いきなり子猫拾うか？いや、ほっとけんやろ。君はいつも僕と遊んでくれたよね。いつの間にか僕は君のこと友達って思うようになった。君は友達、一番の友達。やっぱり差し上げられません。本当にすみません。君は僕の心がわかるんだね。僕も君のことがわかるよ。君と僕。ただいま。たった二人の静かな静かな物語。